けるのこれ。ちょっと無理そうだな。抱っこしてんの多分。抱っこしちゃったな。大丈夫か。ヘビいっぱいおるだろうなここ。今日もヘビ一匹見たよ。見た。ヘビ一匹見たわ。あ、そうなの。前。前っていうか今日？どこで？午前中に。あ、ここね見たんよ子供たちと。もしかして怖くて渡れんのそこ。頑張れ頑張れ。頑張って。ああ、引き返した。よーし、よくやった。よくやった。